それでは、原純座レディオ、ちょっと特別編をお送りしたいと思います。何が特別編かと言いますとですね、今日はですね、すごい、ゲストが、お越しいただいてます。スペシャルゲスト。この人のね、名前を聞いたらもう多分皆さんびっくり仰天すると思いますけれどもね、それは誰でしょう。ね、この方です。本田和弘さん。ね、スペシャルゲストに来ていただきました。本田君ありがとうございます。一言じゃあお願いします。明けましておめでとうございます。皆様お元気でしょうか。私は元気です。よろしくどうぞということでね、本田和弘さんにね、お越しいただきました。まあ、今日はそんなに長い時間ではないんですけど、まあ、ちょっとね、面白い話をいろいろ聞かせてもらおうと思っています。まずですね、去年、暮れに、僕は本田くんにちょっと話を電話で聞かせてもらって、この話はしちゃいけないんだ。ね。そうだね、まだね。あ、そうだ。あ、これごめんなさい。これはね、多分皆さん一番聞きたい話だと思うんですけれども、まだ、言っちゃダメということでね、木が、熟してきたら、またそれもね、お話ししようと思うんですけれども、それではね、本田君のね、最近の、なんて言うんだろう、お仕事。あ、これも言っちゃダメなのか。そうか。ね、すごい仕事をね、してみえます。僕も本田くんが何をやってたのかっていうのは、あまり詳しくは知らないんですけれども、今回のね、お仕事はすごいお仕事ですね。簡単に言ってもらえないですか。美術界。江戸時代の美術界関係のお仕事をしています。だから音楽とは全然関係ない。そうですね、今もう音楽はね、食っちゃいけない、音楽で食ってっちゃいけないですね。なんでですか。ずっと音楽畑で来たでしょう。そうだね、音楽だった ね。40年ぐらい前にアクイレスを解散して、はい、その後当時流行りだったケントスっていうお店にね、はい、本田君は、中心人物として入り込んで、はい、まあ、僕もほんの短い間ちょっとだけやらせてもらってたんですけど、まあ、その後ケントスバタをずっと歩んで、はい、それからどうなったんでしたっけ。ケントスを経営していた会社の制作部門が、はいはい、プロデューサーが、8人いたんですけれども、あ、はいはい、その8人が辞めて、その経営してた会社を辞めて、はい、その制作、音楽を制作する会社を作ったんですね。ああ、そうなんだ、うん、それがビジネスエイトクリエーションっていう会社で、あ、ケントスとはもう全く無関係。いや、ケントスのプロデュースを軸にした会社ですね。ああ、なるほど。はあ、その中で、ホンダはアーティストをいろいろやってみなさいということになって、アーティストを探して、一つグループを見つけてきたら、じゃあその会社の子会社でプロダクションを作ろうということで、ビジネス、ベックミュージックエンターテインメントっていうのを作って、そこで任されてやっていたということ。ああ、なるほど。スタジオと。ああ、なるほどね。それが結構長い年月やってみえた。そうだね、5年くらいやってたから。あ、本当。で、 その後その会社を辞めて、はい、自分の会社を作った。あ、本当。なんていう会社。それはグローズ&グローズっていう。グローズ&グローズ、オフィスグローズ&グローズで、輝き、そして成長するっていう意味なんだけど。ほう、すごいね。それは何をやる会社ですか。それも当然プロダクションですね。マネージメント、プロデュース&マネージメント。あ、でそこの会社で女子十二学部をやったってことです。ああ、なるほど。その会社でやったんだ。そうそうそう。本田君社長。そう。はあ、すごいですね。それでもう億万長者になったんだよね。億万長者じゃならないけど、うん、だけど、その利益で次のアーティストやって全部こけたということ。あ、そうなんだ。そうそうそう。もう このアーティストやるぞっつって、もう次のやつ、次やるぞってやって、うん、使うだけ使って、はい、ごめんなさいっていう。ああ、そうなんだ。そうかそうか。まあでも充実した。そうそうそう、もう自分でやりたいことしかやってないというか。ね、そうか。本田君そんな風だったんだね、はい、もうアクエリアスやってる時はそんな、なんて言うんだろう、偉人伝に登るような人には思えなかったけど。いや、アクエリアスやってて、いつも思ってたのは、俺はステージに立つ人間じゃないなっていうのをいつも思ってた。え、そんなことないでしょう。うん、特に最後の方は思ってた。あ、本当。うん、だから俺は後ろに回って、
例えばジュンとかを、うん、このサポートしていく、はいはい、そういう人間になりたいなというふうに思ってた。ああ本当そうか。じゃあまあ、 あのそれ願いがまあ叶ったわけだね、ある程度。そうそう、ね、ああそうかそうか。自分が思うように好きなようにやってきたという。ああなるほどね。だからキャンパスの時も若い子たちを育てたりだとか、はい、ああなるほど。全国からね若い子たちが来て、ああそうだね、うん、本田君はもう敵、あの敵面にリーダーになったからね。うん、そうかそうか、分かった。やっぱり最初に言いかけた話をちょっと喋りたいけどまだ言っちゃダメなんだね。分かりました。正式発表はまだ。ああ分かった、これだって全世界に流れるでしょ。そうだね、まあ、全世界には流れますけどね、分かりました。じゃあ、まあ、その時期が来たら、お話しするということでね、はい、今日は本当短い間でしたけど、なんか本田君一言喋ることはないですか。昔のファンの方だとかいろんな方にいろいろ本当に、YouTube の方にですね、昔の僕の曲だとかクレスの曲だとか、まあ、純の曲だとかいろいろ上げてくださっている方がいらっしゃるようですけども、非常にありがとうございます。おかげで今、練習してます、その曲を聴きながら。近々だからなんかいい感じができるかもな。ああそうですね。そんな感じです。わかりました。お楽しみに、はいはい、ありがとうございました。じゃあそんなことでね、本田君今日はどうもありがとうございました、はい、今後ともよろしくお願いしますね。また頑張ってやりましょう、はいね、お互い戦友なのでね、はい、はい、じゃあよろしくお願いします。ありがとうございました。はい、失礼します。